番線から列車が発車します。危ないですから黄色い線までお下がりください。無理なご乗車はおやめください。小諸方面各駅停車軽井沢行きです。まもなく発車いたします。停車3番線から列車が発車します。危ないですから黄色い線までお下がりください。無理なご乗車はおやめください。動いたらありがとうございます。こ列車は浦和から山口路線に入ります。上田、小諸方面各駅停車軽井沢行きです。途中下乗りには13時58分、上田14時31分、小諸14時52分、終点軽井沢には15時18分の到着です。禁煙とゴミの持ち帰りにご協力をお願いします。携帯電話はマナーモードに設定の上、通話はご遠慮ください。ドアは自動では開きません。恐れ入りますが、手でお開けください。次は青森です。
は南鉄本線上田大野方面各駅停車軽井沢駅です。カーは自動には立ちません。下の際は目でお上げください。次は役所方向側です。小倉です。折り口は右側です。本列車は小倉から先ワンマン運転となります。ワンマン運転間はドアは自動で開きます。自動で開くドアにご注意ください。お降りのお客さんはお忘れ物のないようにお気をつけください。お父さんここだよ。これ降りるよ。ご乗車いただきましてありがとうございます。地方の怖いとこなんだよ。やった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 、見れる見れる。